はい、皆様こんにちは。今日はね、加東市になるのかな、大芸公園ですね、そこへ、スイレンの状況ね、もしかしたら勝負が合うかもしれないという感じでね、ちょっと見に来ました。それではね、ちょっと行きましょう。はい、まあ発想はまだまだですけどね、これスイレンがちょこちょこ咲いてますね。まあでもまだまだこれからですからね、咲き始めてるということだけでもね、知っといていただいたら。ちょっとあの橋渡ってみようかね。ああ、割と大輪のスイレンを咲いてると。ね、よいしょ、ここも固まったサイトな、よいしょね。ざーっと見た感じでちょろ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 っと咲いてきてた。こっち側の息は少ないね。水温でも違うのかな。こっち側はまあまあ咲いてるところもあるんですね。あの辺も咲いてますしね。まあただちょっと勝負が咲いてるのは見えへんな。うわー、えらい虫が来てるね。ピンク色が多いね。白もあったような気がしてね。ちょこちょこ咲いてるのも見えますでしょ、皆さんもね。はい、よいしょ。こっち側はあんまり咲いてないかな。うん、咲いてるところと咲いてないところが分かれとるね。こっち側よけ咲いてるみたいな。ちゃうのかね。こっちが割と咲いとるな。あの辺は固まって咲いてるな。ここは葉っぱがまだ小さい感じするけどね、向こう側は固まって咲いてるね。なんでやろうな、これ水温がそんなに違うのかな。ね、ここ確か、あ、希少部もやっぱり咲いてるね、向こうね。希少部も去年ね、咲いてたね。よく変わっとんな、あの半分赤で半分ピンクみたいなやつもあるな。ね、あれちょっと変わってません？半分赤で半分ピンクみたいな。ね、ちょっと変わっとるんだけど。突然変異でしょうかね。まあ他はだいたいピンクのこれね。花が多いですけどね。ね。はい。まあだいたいの状況はこんな状況ですね。ちょっと他にね、希少部とかその辺ちょっと探してみます。はい。このね、散策をずっと続いてますけどね。ここの道に沿ってですね、希少部が咲いてるんですね。まあちょっとあんまり綺麗状態とは言えないかもしれないけど、ね、
勝負があったような気がするんだけどね。ちょっと見に行ってみます。はい、ご来園の皆様へです。ここのね、園内のスイレンの種類が書いてありますね。赤とピンクと黄色と白ですね。正午頃までに過ぎまで開花し、その後花は閉じますよってね。10月頃まで咲いてね。はい、はい、大賀ハスの方まで来ましたけど、ハスはさすがにね、まだ咲いてない。ここ端っこの方にちょっとだけスイレンがありますね。だいぶペットボトル捨てとか、ちょっとこれはスイレンでしょうね。羊草ではなさそうです。はい、それでここにね、柿つばた咲いてますね。勝負かなと思ってちょっと近寄ってみたら柿つばたですね、これはね。はい、ちょっと拡大しとこうか。今が咲き出したいう感じですね。つぼみもあるしね。はい、はい、亀が陽気いてますね。亀さんが一斉に飛び込まはりましたね。パカパカ浮いてるね。コーラブシかね、飛び込むでしょ、あれもすごいはい、それでね、こちらの方まで来ましたら希少部がね、群生地ですね、これね。しかしまあちょっと時期が過ぎたかなっていう感じしますよね。向こうにも咲いてるけどね。はい、ちょっとね、普通の消防はちょっとよう見つけませんでしたねまだ咲いてないのかもしれない。希少部ばっかりですという感じですねはい、ということで、状況シリーズね、平池公園の、スイレンね、それとまあ柿つばたとかそういうのを見ましたね。よろしければまたね、高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。また発送発送の時期でまた見に行きたいですけどね、はい、それではね、またね、次の動画でお会いしましょう。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。